発展基盤、発展基盤で出ました。プラスチックです。プラスチック、プラスチック、これプラスチックは、ああ、でも水はいらないんだね。石炭とプロパン、プロパンはいっぱいあるよ。となるとプラスチック流したいね、これまた。電池基板と導線、これあれかな、導線ってことはこういう銅板の隣にこれを置いて、でここをこういうイメージにするのがいいのかな。で真ん中に、同じだもんね。こう鉄板の代わりにここが、なんだっけ、プラスチックになるわけでしょ。ああ、いいんじゃない、これ。こっちね。はい。よし。プラスチックを、流してこよう。やばい、もう、パンパンです。壁を広げないとね。まあ、とりあえずでも、プラスチック、ここに通してくる体で、やってみましょう。大丈夫か、これ。プラスチック、プラスチック、きつそうだなこれ。もう地雷もう全部、多分、何これ、ちょっとさすがに多すぎねこれ。ほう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 、よし、レザタレを持って殲滅に向かいます。ただ、充電がないので、電力が切れる恐れがある。ということは、一応これはあった方がいいってことだな。てか、これだけでいけんだろう、多分。弾さえあれば。弾ください。1000発ぐらいは持っておきたいね。あれは多すぎだろう。このぐらいかな。あ、つかロケランもあるじゃん。ロケランも撃とうよ。あ、やばいやばいやばい。こんぐらいでいいだろう。200発ぐらいあればいいか。で、ロケットランチャーはそもそも作ってないじゃん。ないよね。電池とか持っててもしょうがない。火薬も持っててもしょうがない。よし、これでロケットランチャーを作り、これだ。つか別に火炎放射器もすごい強そうだよね。まあ、今回はロケランでいきます。ロケラン、はい、これでいくぞ。まだまだレザタレの出番はないかな。早いかな。おお、ちょっと地雷置いてっか。まだ少しぐらいはいいだろう。これあれだよね、逃げてくるときとかにすごい足止めになってくれるよね。わー、すげえな。あー、結構来てたんだね、なんだかんだ言って。よし、なくなった。いくぞ。ここせっかくだからグレネードも入れて、これでいっか。いけそう。どうだっけ？見えてきた。ほほほほ。うら。ははー。ちょっと、お、遅れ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 んかい？あ、壊れる、壊れる、壊れる。ほほほほ。おー、やってくれるな。
ん、なんだここにいるってことはもしかしてこの辺にもまだあるってこと。いや違うな、なんかここのやつがここに集まってきてるぞ。どういうことだ一体。よし行くぞ。ちょっと2台はダメだね。てか久々なんでなんかすごい手慣れてない感がすごい自分でもする。はい、これでいけるだろう。よっしゃ、ほら。ちょっと待って。お、あの貫通のが早くね、ロケランより。あ、だからあいつを倒すようにいいのか。いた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 。これ置いて、じゃあロケランはここから撃てるってことだよね、もう。お、これだよ、ワーム用だよ。分かってきた。でこれ多分こっちに、うお、ちょっと、あ、燃焼ダメージも強いね。ほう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 。あ、飛距離もそこそこだし。ほうほうほう。で、さらに追い打ち。いけるいけるいける。とりあえず、ここは勝利した。あ、これ中型じゃない、もう。ついに出てきましたね、中型。あれ？グラフィック変わってない？これ。こんなんだったっけ？なんかもっと綺麗な丸だったと思うんだけど、なんか、ネバッとしてない？あれ変わったよこれ多分絵が、つい最近。まあいいや、はい。で他に巣はあるのか。ちょっと下の方見ていこうか。あそこにあって、こっちの方はないね。じゃあちょっと右下のあれも潰していくか、せっかくだし。はい、行くぞ。結構遠いな。待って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 。危ない危ない危ない。うん、あの距離感がねちょっと全然いけてないですね。前までは距離感分かったんだけどね。おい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 。で、ワームいるかい？ワームいた、いるね。あ、これ強えな。おっとっといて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 。あ、ダメージでけえ。あ、ちょっと待って。ワーム用にロケランとか言ってたけど、あの、ワームも巣も全部火炎放射器でよくねっていう。しまった。なんてこった。最強兵器を手に入れてしまったのか、もしかして。よし、行きましょう。撤退しましょう。あとはないね。おっと、いるの俺まだ見えねえな、暗いな。この辺見えない。同鉱石の、あ、これか。よし、やめとこう。ちょっと遠いしね。ではではでは、ああ、火炎放射器最強じゃねえか、畜生。だこれもじゃあ強いってこと？火炎放射タレット。でもこれ1個作るのにエンジン5個とか、どういう構造なんだっていう感じがするよね。はい。では、プロパンじゃない、なんだっけ、プラスチック棒。作りましょう。で、ラインここに流したいんだが、どう通せばいいのだ。そう、だから、あれだよね。なんとかして、鉄じゃなくて電気炉を作って、ここをちょっと全解体して、なんかまたいいところで、うん、作り直せたらいいよね、これ。ここを作り直すと、結局このまた、ね、石炭をどうにかしないといけないっていう問題が出てきちゃうんで、それ大変だからね。まずは電気炉。電気炉を作るために、電気炉を作るために発電基板を作る。で、発電基板を作るためにプラスチック棒を作る。よし、プラスチック棒を作ろう。なんとかして、なんとかしてここを流そう。
そうだな、こういうやつ。よし行こう。ここが最終出口として考えます。いやーで、プラスチックはプラントだっけ。プラントですな。プラント持ってきます。なんだかんだ言って化学プラント50個とか作りすぎとか思ったけど、意外と正解だったねこれ。はい。でプロパンガスと石炭があればよい。石炭があればよい。石炭この辺にあるから。でプロパンがこれでしょ。プロパンがこれか。これを通ってここまで来てるんだ。こう来てるんだよね。上に流すか。上、あ、石炭ここで切ったりしてもいいし。あ、いいじゃんいいじゃん。プラスチック防用の、プラントです。この辺かな。プラスチックとなると逆向き、石炭を後ろに持ってく。石炭ちょっとまず持ってこうか。こうでこうだね。でプロパンがこれだから、これは上に上に出したらいいんだね。もうこれつなげちゃえばいいわけだから、この辺かとなるとこうなる。こうなる。でこれがどうやってんだっけ、忘れてしまった。こういつもやってんのはこんな感じになるから、でここがこうなる。でこの味これでいこうか。よし、よし、じゃあこれでいこう。でこれは後ろを通して、ここですな。こういく。でこれがプラスチックできました。でこれか。今度はなんか右手なんか変な感じすんな。左側にしよう。これ絶対地下パイプ足んないやつだ。はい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 。でこうのこう、こうでこう、こうのこうで、こうのこうで足りたー。はい、いいぞいいぞ。で電柱を立てまして、電球も置きまして、でアームと真ん中に置きたいので1個伸ばして、こうだ。はい。でこれを出すと、できてきたー。でこれ、あー、しまったな。あー、しまったね。ここのスペースがないわ。まあいいか、しょうがない。これを、しまったね。わかりました。ここだけこうしましょう。しょうがない。はい、 OK だな。でこれを下に出すと、おー、赤ベルト。さっき取りすぎだと思ったのに。300個は持ってたぞ俺。でどこだっけ、どこ通ってくるんだっけ。プラスチック、これか。ここだね。赤ベルト、
それは多すぎだろ。だが全部取った。500個。これは持つだろさすがに。でここがこうこう、おーこれどうするべき。おーこれはおっとそうだよね持てないよね、そうだよね持てないよね、そうだよね持てないよね。ちっくしょー。石炭、石炭を、はい。あこれまたあの石炭入れすぎて止まる系のあれはやだよ。大丈夫かな。こっち側通したいよね。ここから切ろう。うーんややこしい、ややこしい。うん、ここがプラスチックの予定、予定って。でこうでしょ。仕方あるまいな。また通すか。こここうなって、でこれがここ通ると、よっしゃー。はい、でプラスチック、こうだな。 OKOKOK 通れるよね。ビャーっといって、お鉄鉱石が減ってきている。鉄鉱石がそろそろ月かけのやつ、もしかして。そんなことはないじゃないか。全然単純に遅いだけか。なくならないね全然。あでもなんかちょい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 減ってる。ああはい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 、まあまあまあこれはこれでいいでしょう。おゼロになってる。はい、でプラスチックがここにあって、これはあれをやろうか。これまた早い方で、いや中途半端だな。おーどこを通る、ここ、おおここか。おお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 。でこれはこうこうきて、ややこしい。んんんどうするんだ。こうか、でなんか違う気がするぞ。こうだな。よしできた。いいんじゃないか。大量のプラスチック、これでガンプラも使い放題だ、作り放題だ。なんだ使い放題って。あいしゃー。はい、これでこうこうこう来て、こう来て、来てます来てます。遅いねここやっぱ。地下の地下黄色は遅いね。こうきた。ああこれだこれこれこれ。はい、こうきて、はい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 、いいんじゃないの、いいんじゃないの。来てます来てます。よし、ん来てるよね、来てます来てます。あれはどうしようね。では大改装しましょうか。まずこのなんだっけ、電子基板のなんだこれ。あそっか、こういうやり方って分かりづらいね。これはこうこうの方がいいね。はい、で電子基板の作りがあまり良くないので、
あれ全部やり直します。もうバンバンしまってっちゃって、回収回収がっつり回収。どうしよう、やってこう、やらなきゃ始まらない。ですね、増設の余地があるようにあるようにと何度も言っていたのに、結局増設の余地がないようにできてしまったので、ここ一回全部ぶっ壊します。まあしょうがないね、ガンガン外すよ。これも、あ、もういらんだろこれ。はい、これも外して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 、どんどん外すよ。とかこれ根元外さなきゃダメじゃん。根元から外す。はい、でこれも外してバンバン外して、でそのなんか前もちょっと言ったかもしれないですけど、資源河川の流れに沿ってこっちの電子基板も縦に置いちゃったのが敗因なわけですな。それをやめればいいんだよ。これなんか無駄感がすごいするよね。どうにかできないのかねこれ。これもちょっとなんかここじゃないところで作りたいよね。どうしよう、まずこれいらなくなるんだ。これもいらなくて、いらないいらない、ほう、やばい、また考えなしにぶっ壊してしまった。こっちなくなるとえらいことになるから、この電子基板は絶対必要なんだよね。電子基板は必要なんだけど、ほうほほほう、まあ、ちょっと逆にしとこうかこれで。どうしよう、これが多分間違ってんだよね。ほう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 、これ切っちゃいます。どういうことかというと、まあこれから改装します。よし、うん、一度壊さなければこういうのはいつまでも治らないんだよな。よっしゃー、おうち、何が多い、弾多いね、弾全部、はい、はぐれも重いな。よし行くぞ、やらねばならんのだ。まあいつかやる予定でしたからね、それが今になったというだけの話ですよ。ちょっとじゃあ軽く並び始めてみようか。まずこれが違うんだろうな。おっと、最終的にフィルターは、いやー難しいね。うん、これとかなくそう、なくしちゃって、うん、むずいむずいぞ。グググググ。なんだ、あー多いな、しまってくるか。あとで整理しますこういうのもだからこれ取っちゃって、でこれで高速インサーターだよね、まずは。きついな、
これは外せない、高速インサーター、フィルターインサーター、フィルターがここかな、3マス分けだとここになるよね。ここだと高速は鉄板が取れなくなっちゃうとなると、これはこれじゃなくてこっちを通すっていう風にすればいいわけだな。でこれがまずこれで、こっちがフィルターで、これあの青ポ用のやつです。これをやった上で、でここに電子基板が流れてきます。電子基板で、これ逆にしよう。ここだから鉄流しちゃえばいいんだよね。ここが鉄で、これをこのまま、あ、違う、ん？いや、いいのか、いいのか、いいんだな、はい、いいんですこれでいいんだな。で、普通に入れりゃいいわけだ。これ足りないのかな、アーム2個置かないと。足りてるね、これで OK 取ってしまえ。